ザ・ビックピンクはイギリスロンドンで結成されたインディーロックバンド。2007年結成。2007年にロビー・ファーズとマイロ・ロコーデルの二人組として活動を開始。バンド名はザ・バンドのデビューアルバムミュージック・フロム・ビッグ・ピンクから取られた。バンド活動の他に二人はヘイトチャンネルというレコードレーベルを運営していた。2008年10月にハウス・アングザイティーレーベルよりシングル 2 Young To Love でデビューを果たす。翌2009年2月にバンドは 4AD と契約。同年7月にファーストアルバム、Brief History of Love をリリース。アルバムはニューヨークのエレクトリックレディスタジオにて、レコーディング、セルフプロデュースで制作された。アルバムはプレスの絶賛を受け注目を集める。翌2010年にミューズの UK アリーナツアーのサポートを行い、ミューズの楽曲、 アンディスクローズドデザイアーズのリミックスも提供。2月24日に NME アワードでドミノスがベストトラック賞を受賞。4月にはコーチェラフェスティバルに出演した。9月10日にミューズのウェンブリースタジアム公演のオープニングアクトを再び務めた。2011年11月にセカンドアルバムのファーストシングルステイゴールドをリリース。 翌2012年1月にセカンドアルバム、Future ディ i s をリリース。2014年2月、ロビーはマイロが自身のレーベル経営に専念するためバンドを脱退したことを発表するが、新たにメンバーを加え新作を制作中であることを発表した。ありがとうございます。